はい、今日はカオスを測るということで、話をしていこうと思います。カオスっていうものはいろんな測り方、定量の仕方がありますが、まあ、大体どういう感じで、種類分けができるかっていうと、軌道の安定性を測るもの、例えば周囲の、まあ、一本の軌道について考えるんですけども、その周りの軌道が、周囲にある軌道が、付近にある軌道が、集まってくるように振る舞うのか、それとも、考えてる軌道から離れていくように振る舞うのか、そういうことを考えるっていうのが、軌道の安定性っていう、ものです。で、それから、記憶の喪失の程度っていうふうに書いてますけども、例えば自己相関関数を考えた時に、まあ、カオス軌道の、乱雑さから、自己相関関数がどんどん減衰していくと、その速さみたいなものを測るっていうことも、あります。それから、3つ目は位相空間の中で、まあ拡散現象に似てるんですけども、どれぐらいワッと、広がっていくかっていうふうな、まあ、広がりの、まあ、なんか緩和過程みたいなのを、見てあげるっていうやり方、それから軌道が位相空間の中でどういうふうな混合性を示していくかっていうふうな、ものですね。まあそういうふうな4つの、考え方が考え方、測り方がありますが、今回はこの1番目ですね、この軌道の安定性というものについて、ちょっと注目して、話を進めていこうと思います。で、この軌道の安定性というのは、まあ、どういうことかというと、もう一回、ちゃんと説明をすると、最初、位相空間の中で、こういうふうに、2点ありましたと。そして今考えている軌道はこういうふうに、走っていくんですけども、その付近の、近傍からスタートすると、これどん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 、その近、軌道、元の考えている軌道からこう外れていきますと。最初はこんだけしか離れていなかったのがどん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 、離れていきますと。ここの距離がどんどん大きくなりますと。そういう、様子のことを、軌道が不安定であるというふうに言います。で、これが、まあ、カオスっていうものに、なっていく、カオスの、まあ、一つの性質であるというふうに、捉えられています。じゃあ逆はどうかっていうと、まあ、安定だっていうことですね。安定な場合は、まあ、元の軌道がここから、こういうふうに、走っていったとすると、ちょっと離れたここからスタートすると、今度は離れるんじゃなくて、どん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 こう近づいてきて、時刻 t のところでは、まあ ほとんど同じようなところにいるように見えるようになってくると、これが安定な軌道になります。で、こういうふうな不安定さが、軌道の不安定さがあると、それは言い換えるとどういうことになるかというと、初期値、鋭敏性っていうものになります。つまりこの最初の、初期条件が少し違うだけで、ここの時刻 t での結果が大きく変わってくるっていうものになります。なので、いくら軌道が、デターミニスティック、決定論的であったとしても、ものすごい長い時間、こういう数値計算を やると、どんどん誤差がたまっていって、最終的にどこに行くのか当てるのは長期予測をするっていうことなんですけども、それはもうかなり、難しい問題になってきます。で、この、初期値鋭敏性っていうのがあると、長期予測不能性っていうものにつながってくるということになってきて、カオスが、カオスっていう条件は、まあ、こういう軌道の不安定性があるっていう条件
から、まあ、あの初期値鋭敏性っていうものに関係してて、でこの初期値鋭敏性っていうのは長期予測不能性っていうのにつながってると。よくあのバタフライ効果っていうのを聞くかもしれませんが、まあ、そのバタフライ効果も、まあ、ある種こういうもので、まあ、この微小変異っていうのが、まあ、腸の羽ばたきなんですね。そしたらこの天候を見てるトラジェクトリーなんですけども、腸が羽ばたくというだけで初期値がちょっとずれると。そうすると、腸が羽ばたかない時に比べて全然違うところに行ってしまう。まあ、これがバタフライ効果ですね。まあ、こういうふうなものに、つながってくる、性質になります。じゃあこの、軌道が離れていくっていうのを、もうちょっと定量したい、数字で表したいっていう場合どういうものを使うかっていうと、リアプノフ指数っていうふうな、まあ、あのロシア人でしょうね。リアプノフさんという人が考えたリアプノフ指数というものを使います。これはどういうものかというと、この 初期時刻ゼロの時に、こういうデルタゼロだけ、距離があったものが、時刻 t にはこのデルタ t の、差になっていると。でデルタ t っていうのは、まあ、この、位相空間のこの2点の差ですね。この2点の距離を持って2つの軌道のこの同時刻の2つの軌道の点の距離を持ってこうデルタ t というふうな値を定義していますが、でこのデルタ t の振る舞いが指数関数的であると。こういう指数関数でどんどん増えていくっていうのがカオスであるっていうふうに定量的に定性的に考えることができます。まあ、これはどういうところから来ているかというと、まあ局所的な解析で、例えばこういう、デルタ t っていうのが単純に、ラムダに比例して大きくなるもしくは小さくなるということを考えたりすると、これの微分方程式の解が、単に、こうなると。まあ、こういう微分方程式の一番簡単な微分方程式、一番定時の微分方程式を考えるとこういう指数関数型の解が出てくるっていうことなんですが、まあこういうふうな思想で、定性的にこのデルタ t の振る舞いがこうなってるっていうことを考えるとします。そうするとこのラムダっていうものによって、カオスの度合いが測れるだろうと。要するにラムダが大きければ大きいほど初期値に対する鋭敏性が大きいということになります。逆にこのラムダがどんどん小さくなっていって、こうラムダが0より小さくなったっていうことは、これはどういうことになるかっていう、ラムダが0より小さくなるっていうような状況を考えたらどういうことが起こるかっていうと、最初にあったこの変化がどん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 小さくなると。つまり、この軌道は安定性軌道に入ってくるということが 見えるので、このラムダを見ることで、どういうふうな軌道の特徴かというのを見分けることができるんじゃないか。これがリアプノフの指数の、考え方になります。で、まあ、この思想自体は、まあ、定性的に、まあ、こういうのがあるんだろうなということが、すぐ理解できるかと思いますが、実際のトラジェクトリーっていうのは、まあ、こんな定性的なこんな綺麗な方程式に従って動いているわけではありません。実際のニュートン方程式っていうのは急に、ググッと開いたり、あんまり広がらない、時間帯があったり、さまざまな多様な動きをします。そういう時に、現実のトラジェクトリーに対して、こういうラムダ、リアプノフ指数っていうものをどうやって出せばいいのかと、こういうリアプノフ指数っていうのをどうやって出せばいいのかっていうのが問題になるわけです。そこでシンプルに考えられるのは、実際のトラジェクトリーを、で測った
デルタ0、デルタ t っていうものを使って、これにログを取って t で割り算をしてあげると。まあそうすると、まあ完全にこの式に従うんであれば、ここでラムダが出てくるわけですけども、実際のトラジェクトリーではこのラムダっていうのは、こうやって計算すると、時間にも依存すれば、この初期の、デルタ0の大きさにも依存します。なので、数値計算としてはこのリミットを取ってあげて、デルタをできるだけ小さく、時間をできるだけ長くというふうな、こういう極限を考えることで、真の、まあ、ラムダが見つかるだろう、リャプノフ指数ラムダっていうのを見出すことができるだろう、こういうふうに考えます。まあ、こういうふうに、リャプノフ指数を再定義します。で、数値計算の中では、まあ、これを意識して、t に対して、どういうビヘイビアをするか、ラムダがどういうこの計算がどういうビヘイビアをするかっていうのを見ながら、どういう性質を持っているのか、最終的にどこに収束しそうなのかっていうのを、調べたりするっていうことをやります。だから、まあ、ここで書こうとしているのは、例えば指数関数がきれいにこういうふうに伸びているとしたら、これが定性的に、この関数を表しているとしたら、実際のトラジェクトリーっていうのはこういうふうになんかふにゃふにゃと、それ、非理想的に、伸び上がっていくわけですね。で、ここにまあなんか指数関数をうまく当てはめてあげて、長時間の振る舞いにおける長時間の振る舞いにおける、このラムダ指数関数的な振る舞いの、パラメーターを同定してあげるっていうのが、まあ、ここでのアイデアになります。じゃあこれを、古典トラジェクトリー計算、まあ、この前、紹介した NO ハイレスの K であるとか、まあ、他の散逸系でも使えるんですけども、そういうところでどういうふうにやるかっていう と、まあ、特に多次元のところを考えてあげると、まずこれが考えている、トラジェクトリーとしましょう。そうすると、N 次元あると、ここから、線形独立な方向に N 個のベクトルを、こう取って、その各方向でどれぐらい、ベクトルが長くなっていくのか短くなっていくのかっていうのを調べます。で、今の場合この K という方向に、取ったベクトル WK0 時刻 t の0っていうふうな、こういうズレに対して、このズレがどういうふうに大きくなっていくかっていうのを見てあげます。で、時刻 t では wk ベクトルの t っていう風なズレに、成長します。で、これを計算するっていうことを、実際数値計算ではやっていけばいいわけですけども、これはあっという間に、大きな数になっていって、数値計算が非常に難しい状況になります。なので、この WKT がどんどん大きくなっていくような場面の時に、実際にはどうやって計算すればいいんだろうかということが問題になります。その場合は、例えば一つのアイデアとしては、非常に短い、まあある程度短い時刻タウごとにこう時間を区切ってあげて、このタウごとに、まあ例えばこれが最初の時刻ゼロでのズレだとすると、これがタウだけ、時間発展するとこんだけ、WK ベクトルが長くなるわけですね、カオス空間の中では。で、このカオス空間での長さを WK タウっていうふうに置いておくと、これをそのまま2タウまで、さらに長くするともう、ものすごく大きくなりすぎてしまうので、一旦ここで、DK っていう、初期値の長さまで短くしてしまいます。で、この短くしたところからまたどういうふうに大きくなっていくかっていうのを、この、
タウ時間分の時間発展をさせます。そしたら、このズレっていうのが WK の2タウっていうものになります。でこういうふうなものをどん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 、積み重ねていくっていうことをやります。結果やることはどういうことかっていうと、この DK に対してこの、ログ WKI たす1の、タウの絶対値、まあ要するにこの区間ですね、この区間での、ログか W ベクトルの、大きくなる、なり方がこの初期の DK に対してどれぐらいなのかっていうのを測ってあげて、それのログを取ってあげて、それを、この時間に対して、足し算していくと。でそれを全時間で、割り算して、この N を、無限まで持っていくと。それが K 方向のラムダであるというふうに、計算することができます。まあ、これだ と、有限の大きさを、保ちながら、トラジェクトリーがどういうふうに、離れていくのか、初期値鋭敏性を、長時間追っていくことがカオス領域においても可能になります。でこれで計算できるかというと、あともう一つ、厄介な問題が現実にはあります。それは何かっていうと、長時間時間発展をさせている間にこの WK ベクトルが最初は一時独立でちゃんと取っていたんですが、だんだん、これが、線形従属になってくる可能性があります。そうすると、ちゃんと見なきゃいけない、自由度が全部ではなくて、見てない自由度が出てくるわけですね。これを、回避するためにどういう、テクニックを考えるかというと、この先ほどと同様に、短時間の時間発展をするわけですが、この短時間の時間発展をするたびに、ここでですね、シュミットの直行化を、挟みます。このシュミットの直行化を一回挟むことで、ここで、確実にまた、線形独立を再獲得するわけですね。ちゃんと、線形独立性を強めるわけですね。そしてまた時間発展をして、ここでまたシュミットの直行化をして、もう一回線形独立性を高める。でまたやると。でそういうふうなことを順番にやっていくということを やります。で最終的に、たくさんの、各自由度に対するラムダ K、 リャプノフ指数っていうのが出てくるわけですけども、その中で一番大きな成分っていうのがどういうふうに振る舞っているのかっていうことが、その K の、カオス性を、支配する指標になってきます。で、今回紹介したこういう複雑なアルゴリズムを使って、実際に計算した、人たちがいます。名前がベネッティンっていう人たちなんですけども、かなり古いです。1976年にフィジカルレビュー A っていう物理では超有名な雑誌に報告した内容になります。で彼らの計算によると、カオス軌道だって分かっている、カオス軌道だって分かっているもの と、安定軌道だって分かっているもの2通り、それぞれについて、先ほど紹介したアルゴリズムでリャプノフ指数というのを計算したら、この時間 t に対して、安定軌道の場合はどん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 こう下がってくるわけですけども、カオス軌道の場合はこうどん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 こうリャプノフ指数っていうのは横ばい、つまり、指数関数的に、増えてるっていうことが数値的にも見えてきました。逆に安定軌道だ と、指数関数では増えないためにどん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 これが小さな数に変わってくるというビヘイビアを示すと。こういうことでリャプノフ指数もしくはこのリャプノフ指数を調べる、アルゴリズムを使って、カオスを定量的に、
識別することができる。カオスなのかカオスじゃないのかっていうのをうまく識別するっていうことができるっていうことをが、まあ、この数値計算ではっきりと示されたことになります。はい、今回は以上になります。